ね。ね、スバルさ、セミの鳴き声うまいんだけど、ちょっと聞いてもらっていい？どう？汚い。ちなみに言っとくと、これでスバル曲出してるからね。ぜひね、刺身を聞いてください。セミの鳴き声で終わった。電動ドライバーの真似で止まったよ。おい、コメントスを破壊するセミやばすぎだろ。